さあ、新生前田軍の出陣だ。行くぞ、マス。刑事、腹を決めろよ。あれ、それって明日じゃ。しまった。ぽっかり勝つ。悪い、小読みをつけ間違えちゃって。刑事。まったく、それがしが大将の何たる顔。あんた、物騒なもん持ってるね。もし、松姉ちゃん、お説教は後ほどってことで。トシ、松姉ちゃん、それに俺、三人揃えば鬼も逃げるってね。待つ、離れるな、行くぞ。はい、犬千代様。松の飯がそれがしの体で燃えてるぞ。私に笑われたくなくば、いざ全力で。刑事、ここは任せて本隊を呼びに行け。トシ、でも。しっかりなさい。あなたは前田軍の大将なのですよ。わかった、任せたよ。はじめちょろちょろ、中パッパなの？待つ、刑事が戻るまでに場を整えるぞ。はい、刑事の晴れ舞台に花を添えましょう。いやー、へい、やっ、はい、鮮度は互角だね。待ってろよ、みんな、約束は守るぜ。犬千代様、松目に力を。前田の敵を撃たずに引くとは不覚。次の木は必ず松目が。大将は熱くなるなって説教されそうだけど、許さねえ。昨日の残り物が2日目からが美味しいのに。何人たりとも通らせねえぜ。突撃前田一死したい。奴も疲れ衰えるはずだ。その兆しを見逃すな。新たなる前田家の力、僕とその目に刻むがよい。おおらかなる加賀の気風、まるで利家様みたいだろう。奴らの進軍を止めることができなかったとは。敵軍を油断させる罠と言いたいところだが、そこあげるから僕は見逃して。鍋の具材が足りぬだと。貴様、切腹者だぞ。それがしに才はない。だが強くあるための努力はできる。聞いてくれ、トシ、戦なんて後でどうにでもなる。守れずに引かねばならぬとは。この借りは必ず返す。今は休んでくれ、トシ。起きたらいい知らせ聞かせるよ。もう負け戦はできねえ。こちとら国を背負ってんだ。一歩一歩に命を感じる。これが国を背負う重みなんだよな、トシ、松姉ちゃん。行くぜ、みんな。前田軍総大将前田刑事、マカリトール。モグリアの最強、モグモグ隊の威力を。前田突撃やるのみ隊、おかわり隊と共に到着。刑事大将、
まだまだ援軍が駆けつけてますぜ。目をそらしてはいけませんよ。相手の思うツボです。分かったよ。どうだ、今日はうちの大将の日だってことよ。君って具のない鍋同然だね。ただではやられん。かすり傷の一つも負わせてみせようぞ。行くぞ。無事帰り、今宵拙者と組み交わそうではないか。天海様のおかげか、以前より精悍な顔つき。でもないよね。なんという屈辱。おのれ、今に見ておれ。進撃の時が訪れた。では行くぞ、イナロシェル。一つの掴み、皆さんまとめて弔って差し上げます。こちらは問題なし。他に回るといたしましょう。連戦連勝ってか。そう、うまくいくもんかね。天海様に押されてつい。ってどこ。天海様、ガクガクマグマグ、すごい殺気を感じるよ。拙者が競ったとして何度も持ちこたえられることか。見ろよ、あいつらのあの悔しそうな顔。織田の雑穀などではない、乱世に息づく一つの国よ。我らが主を信じよう。ほんの一時耐えるまでぞ。おいしいわ。さっきの技伝授していただくわけには参りませんか。刑事さんを見てたら歌舞伎鍋を思いついたよ。普通じゃ食わないものを入れまくってって。それじゃ闇鍋がゲテモノ鍋になっちまう。守り重視の鎧にも見えるが、おい、ありゃ鍋だよ。勝負あり。お見事にござりまする。ここを通すわけにはいかんのだ。全軍制圧。しかし、まことの戦はこれからよ。お主ならば我が主の好敵士にもふさわしかろうて。こういう時慌てた方が負けなんだよね。前田の花、知らせるもんなら知らせみろ。あんたの花、見事だったよ。また巡り会いたいね。ビルビルバイ、ビルビルバイ、ビルビルバイ。あれ、僕勝っちゃった。よし、それじゃあ勝利の宴、喜びの鍋。うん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 、まあぼくってまだ生きてるの？大丈夫ですよ。慈愛にあふれる私の顔が菩薩にでも見えましたか。もうやだよ、怖いよ。天下取りより千鳥がいいよ。おやおや、しかし最近各地で噂になっていますよ。
小早川は小粒でもなんとやら。そうなの？僕が参照か。ねえ天海様、次はどうしたらいいのかな。おや、私の聞き間違いですか。金吾さん自ら戦の指南を求めるなんて。天海様、なんだか目が怖いよ。やっぱり戦なきゃ嫌だ。嫌だよ。タオは逃走を許してはいない模様。近頃は獣どもも騒がしいですな。これも乱世がゆえですかな。調査壁が現れました。平次の借りはこの俺が返す。だそうです。お尋ね者です。何か食材を隠し持っているかも。